お腹すいたね、皆さん。ごめんね。子供っていうのはもう本当にいつも食いたいぐらいお腹すいてるよね。一晩俺が寝てた間に、飢餓状態でお腹がすいたのは本当にごめんね。みんな可愛い子ちゃんです、うちのいる。こっちのお姉さんは、皆さんもお腹すいちゃった？ガキばっかりじゃなくて私たちにも飯を送れよーって言って。ね。こっちはそれで、はい、おじいちゃんです。おじいちゃんお腹すいた？うちのおじいちゃんです。もう恐ろしくもう寿命が長くて、だいたいもう2倍は生きてますよ。もう。ちょっと早死にするハムスターの2倍は生きてます。どれぐらい生きてるのかね、もうあんまり長生きするから忘れちゃったよ、もう。もう、ヨボヨボなんだけども、それでも食欲旺盛だからもう、元気いっぱい。もうほとんど寝てるんだけども、飯だけはしっかり元気に食います。これが長生きの秘訣でしょうね。はい、おじいちゃん後であげるから待ってて。はい、こっちはお姉さんで。こっちもお姉さんで、はい、こっちはお子さんです。うちはハムスターが、老若男女、大勢いらっしゃいます。で、新しい命がどんどん生まれてきてるので、日本人と違って、日本人っていうか人間と違って非常にうちの日本ハムスターは、健全なこの人口分布、人口じゃないハムスター、数分布になっております。いいですね、この飯しっかり食う感じが。お母さん、何よ、お母さん、私のもくれって。子供たちのは別に取り上げないから、私の分ちゃんと送れよ、つって。あげるよ、ちょっと待ってて、お子さん今取ってるんじゃない。お姉さん。お姉さんたちもあげるから待ってて。お姉さんたちもね、ちょっと前までこんな可愛い、ほんと、ベイビーだったのに、皆さんよく育ったね。じゃあおじいちゃんもご飯あげよっか。おじいちゃんにもあげますよ。はい、おじいちゃんほら、大好きな厚揚げですよ。うちのハムスターが全部長生きしてる理由っていうのはこの厚揚げと豆腐を毎日食べてるからです。野菜とかは一切与えてないんだけど、厚揚げと豆腐をあげると非常にハムスターのいい成分が、健康にいい成分が入ってるので、本当に長生きします。やんたにもあげよっか。
ほら、お姉さん。お姉さん食いたかったんでしょ。ああ、もう口に一気に入れても。匂い嗅ぎつけてみんなお姉さん出てきたね。わあ、出てきましたね、皆さん。飯くれ飯ーって、きゃー、来た来た来た。飯くれ飯ーが来ましたよ。今ここに何住んでんの？あなた方。ちょっと数忘れちゃったいましたけど、ここには今、女子部屋なんですけど、だいたい10人ぐらいの女子が住んでます。全部兄弟っていうわけじゃなくて、そうですね、兄弟もいるけども、その他の、女子も、まあ、家族も。